ちは。すべてはちょっとで大丈夫、脳科学ストレッチのなつきです。今日は、二の腕が細くなる、道具を使わないトレーニングを行ってみたいと思います。はい、それでは早速、一緒にやっていきたいと思います。で、二の腕のトレーニングってよくあるのは、機能としてこう曲げてから伸ばすって動作、この時に二の腕の筋肉が使われます。で、もう一つの方法としてはひねるっていう動きで二の腕の筋肉がギュッと縮んで鍛えられます。それをやってみたいと思います。で、ひねり方としては気をつけをしてちょっと体前に倒します。手を後ろに体より下げていただいて、こっから内側にひねって外側にひねって、内側にひねった時に二の腕の筋肉がキュッと縮まります。はい、じゃあこれを、20回を1セットやってみたいと思います。はい、ちょっと体前に倒して肘を伸ばしたまま後ろに手を上げます。はい、ここから大きくひねります。せーの、いかがでしたか？結構簡単な動作なんですけど、コツとしてはできるだけ大きくひねるっていうことを行ってみてください。で、最初今やったのは1セットだけだったんですけど、ぜひ、休憩を挟んで3セット行ってみてください。はい、最後までご覧いただきありがとうございます。で、このストレッチ TV では普通のストレッチのこと、トレーニングのこと、またスポーツに活かせる、内容のことや、また脳科学ストレッチのことをお伝えしていきたいと思います。もしよろしければチャンネル登録といいねボタンお願いいたします。